おはようございます、ピエトラです。今日はこのさし木苗たちを夏剪定していきます。はい、8月の24日今ね、仕事の合間お昼休みに来て、やっております。大きい株の方は、私今度の月曜日29日でしたっけにやろうかと思っています。でそれよりも若干早めにやります。というのはやっぱりね、こっちの方がちっちゃいですし、あの成長の時間を多く取るという意味で、少し早めに、大きい株よりも少し早めにと思って今日やろうと思います。じゃあ、全部、やる様子をお見せするのもなんなので、この3つを、はい、それぞれにとんがっちゃってる、様子のこの3つをお見せしようと思います。じゃあまずこちらからいきますかね。はい、こちら、だいぶ3つになっちゃってますね。根元を見るとこんな感じになっています。なのでそうですね、まあ全体的なまずことから言うと、この地上部がだいたい半分ぐらいの量にしようかと思っています。なのでまずこの枝なんですけれども、細いものから順に切っていこうかと思います。まずこれがいらないですね。よいしょ。はい。これですね。それから、次どうしようかな。これとこれ。両方ともいらないんですけれども、両方切っちゃってもいいのかな。そうですね、切っちゃいましょう。よいしょ。よっ。はい。で、これもいらないといえばいらないんですけれども、向きが、片側だけになってしまうのもなんなので、こちらは残しといて、と思います。で、この大きい方なんですけれども、よいしょ、上の方で2つになってますので、これを整頓しちゃいますね。よいしょ。そうですね、どっちがいいかな。はい、じゃあこの中で一番こう勢いのありそうなのがこれなんですね。というのは、今これが上の方に新芽が出てきてますので、それを残すことにして他は切ってしまおうと思います。よいしょ。はい、だいぶすっきりしました。こんなになりました。で、はい、高さをだいたい同じくらいにしたいので、ここで切ることにします。こんな感じですかね。はい、一つ目を完了です。こちら二つ目になります。一本しか出ませんでした。なのでこの場合は簡単です。これ竹をね、半分にしちゃおうと思います。そうですね、これだったらここかな。こんな感じにしました。はい、こちら3つ目になります。すごい細かいのしか出てないやつなんですけれども、こういう場合でしたら、まず細かいのから切ってきましょうかね。はい、じゃあ細かい枝を整頓していきます。
この枝はよいしょ、こんな感じかな。で、こっちの大きい枝の方は、で、この途中から出てるのは、はい、こんな感じですかね。で、竹をもうちょっと詰めようと思います。こんな感じにしました。はい、11株全部終わりました。はい、中にはですね、こんな風に全く葉っぱがない形になってしまったのもあります。でもね、これからまた出てくると思いますので、はい、だいぶすっきりしました。細かい枝を全部処分して、太めの枝だけを残して、で、大体同じ高さに切り揃えるっていう感じですね。どのくらい切ったのかというと、このぐらいです。はい、この量だけ見ると、上の量、地上部をこう傘を半分にするって言いましたけど、半分以上なんか切ってる感じがしますけどね。はい、これで、いい枝が出てくることを待ちたいと思います。挿し木の株の夏剪定でした。また、様子をお伝えしていこうと思います。